ヤズリマキソ5号粉、これやね。あのヤズリ古墳地のね、見に行かないかねけどね、あんねやろな。お、結構大きいね。5号粉、えら大きいわね。天井石はないけど。いつ頃かね、5世紀、6世紀か。ちょっとね、石が小ぶりでございますからね、思ったやつね。これは、攻めやな。間は攻め入れてやるね。まあ、これぐらいやったら、まあ、そこそこ高いね。これ、片袖かね、両片袖やろな。はい。これでございました。ヤスリ5号粉。飛鳥資料館は飛鳥丸なんのかね。そこから飛鳥丸になってるけど。まだね、旅を済んだばっかりやから、こんなんやつは。あら、道ないぞ。なんかあれへんねんけどね。どこなんだろう。ヤスリ古墳公園はどこにあるんですかね。ヤスリで書いてあるね。ヤスリ集会場。公園が見当たらんけど。あれ？公園はどこでございますか。公園が見当たらないんですがね。今そこ上がってきたんだけど、公園が見当たりませんね。これ上上がったとこかね。あ、足いて。やっぱあかんか。ああ、なんか書いてある。福原ヤスリ牧人公園。この公園は平成14年。整備されたもんな。どこが公園なんですこれ。あ、ここが公園かね。畑なんかこれ。はい。石が残っとる、ここに。はい。はいはい。これね、1号粉。1号粉やけど、これ。ちょっと小ぶりごですね。1号粉。これはわしも大概古墳見に行ったけど、これわからなかったね。5号粉はね、資料館にあるんやけど。整備されたからにはどうなんだろうね、これ。これ何個服書いてないの。こう書いてある。これ1号粉。5号粉の方が大きいわね、これよりもね。いや、1号粉より5号粉の方が大きかったんじゃうかな。高さもあったね。あ、傘袖やね。はい。こっちの方が小ぶりでございます。ああ、これ、攻め入ってるか。入ってるんだよね。石はね、傘袖やね。いや、これ来るのに2年か3年かかってるね。どうぞ前からね、一回来たことあるんだけど、わからんんで。はい、ありがとうございます。いや、これはわからんわ。前来た時は、畑屋がないで、これ見とったんだろうな。だから、ちょっとね、これはね、公園って言われても、公園には見えないね。これが公園でございます、これが。横通ったかで分からへん、これね。見落としますわ。結局ね、この、生きがいがなかったら分かんないよね。そこに古墳が見えるんやろうけど。これは邪魔してんですわね。いや、探すことできましたわ。長いことかかって。上にも公園あるのかね。いや、なさそうやね。ここまでか。ここまででございますね。もう畑やしね。あれ、藤本山かね、あの辺。これ前傾でございますけどね。幅が4、5メーターで、ね、長さがどれくらい、100メーターぐらいあるかね。これ公園言われてもね、ちょっとピンとこんぞ。あ、やっと来れました。
これはね、地図でっていうよりもあのナビでこう示すんやけどね、わからなんだね。15号線がすぐ横通ってんやけどね。いやー、大変でございました。これ横は15号線ですね、横はね。はい、今日はこれ最後や。もうダメですね。またふくらはぎがおかしい。歩いたらおかしいね。福原八つ巻と古墳公園でございます。ね、はい、ありがとうございました。これは見えなかったわ。はい、ありがとうございました。